皆さんこんにちは。チベット This Week へようこそ。こちらはチベットテレビの天神ラックフェルと申します。チベットダライラマ法王、そして CJ に関する1週間のニュースをお送りします。ではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法王はチベットの文化を守るための現実的な選択肢というのは中道のアプローチであると述べました。ダライラマ法王は元南アフリカ大統領 FW デクラーク氏の逝去に哀悼の意を表明しました。ペンバツリン出席大臣は CTA の4省の大臣を兼任することになりました。 CTA はチベット人恐竜士担当官及び農業協同組合の会議を開催しました。ガルマ・ダグドゥル司法長官は最高裁長官代行に就任しました。チベット人の代表団体は COP26 に参加しました。常設戦略委員会は初めての会議を開催しました。各国のチベット事務所の代表らがさまざまなイベントに参列しました。第17期チベット亡命議会は2022年3月の次期会議を発表しました。ダライラマ法王はペンバツリン出席大臣及び3名の大臣とバーチャル謁見しました。11月17日水曜日、ダライラマ法王は慈悲の心と愛についての講演を行いました。この地球上の知恵に有意義に貢献するためには、現代教育と古代インドの心のトレーニングに関する知識を組み合わせる必要があると改めて強調しました。聴衆からの質問に答える中で、ダライラマ法王はチベット人がチベットの文化を維持していくためには中道のアプローチが最も現実的な選択肢であると述べました。Whether can overcome these problems, thinking, try my sort of approach regarding Tibet, middle wave approach. Not so out of anger or Tibetan independence like that. So we should, Chinese also, human brothers, sisters, and traditionally Buddhist country. So nowadays, more and more Chinese now really showing interest about Buddhism. So, my middle wave approach is we remain part of People's Republic of China. At the same time, our unique cultural heritage must preserve. And eventually that even millions of Chinese also get benefit. このバーチャルトークセッションは国立防災研究所で開催されました。11月12日金曜日、故デクラーク元南アフリカ大統領のご遺族に対して法王は深い哀悼の意を表しました。弔辞の中では法王は故デクラーク元大統領が社会の平和かつ調和を実現するためには高校人の権利のために絶え間なく尽力してきた道義的な人物であったと回顧しました。11月11日木曜日に教育省、公安省、情報国際関係省の3名の新大臣が任命されました。これに伴い、ペンバツリン出席大臣は宗教文化省、内務省、財務省、そして保健省の大臣として即座に兼任することになりました。内務省では第8回農業協同組合会議と第14回チベット人恐竜地担当官会議を開催しました。3日間にわたって開催されたチベット人恐竜地担当官会議の閉会式には CTA の他の要人とともに出席大臣が出席しました。14年ぶりに開催された農業協同組合会議にはインド、ネパール、ブータンの農業系のチベット人居住地の18カ所とインドの15のチベット人
共同組合が参列しました。ソナムノルブ脱法最高裁長官の退任が正式に発表されたことを受けて、11月15日月曜日からカルマ・ダドル司法長官が最高裁長官代行を務めることになりました。司法手続き上、臨時最高裁長官は2名の司法長官のうち勤続年数の長い方が就任することになっております。ソナムノルブ脱法元最高裁長官は亡命チベット人コミュニティで40年間にわたり職務に従事してきました。チベット人の環境保護活動団体はグラスゴーで開催された COP26 に参加し、チベットの生態系の重要性と現在の環境問題を強調し、成功を収めました。同団体はチベットの遊牧民や世界の気候システムにおけるチベットの役割についてのパネルディスカッションを行い、なぜチベットが世界の気候に関する議論に加わるべきなのかを説明しました。また、中国によるチベットの占拠がいかに環境危機を悪化させているのか、環境の悪化に立ち向かうためにチベット国内外の環境活動家が講じている対策について議論しました。強力な COP26 のチームチベットとともに、多くの在英チベット人コミュニティもチベットでの気候変動対策を要求する大勢の人々とともにデモ行進に参加しました。ダラムサラにて常設戦略委員会は11月16日火曜日、初めての会議を開催しました。会議は3日間にわたって行われました。会議ではペンバーズリン出席大臣が議長を務め、この新たな委員会の計画及び目的について審議しました。常設戦略委員会の内部会議はすでに行われていましたけれども、メンバーと顧問の全員が出席する機会は今回が初めてです。この新しい常設戦略委員会は第16回内閣が従来の中国チベット交渉タスクフォースを解散したことを受けて設置されました。ワシントン DC、モスクワ、ロンドンのチベット事務所の代表らは書籍発売、文化センターへの訪問、そしてチベットについての講演などのさまざまなイベントに参加しました。チベット事務所ワシントン DC のヌルプチリン代表とタシドゥンルプ長官は11月14日日曜日に開催された第4回アヌエルデー&ディワリーセレブレーションに参加しました。このイベントはアメリカンヒンドゥー連合のシリ・ディワリー氏とカプール大使が共催したものです。また11月13日土曜日、チベット事務所ワシントン DC を代表して中国障害学のツルジェンギャソ氏は著名な中国人の学者であるフービン氏の出版記念会に出席しました。彼の新刊は中国の民主主義と人口変動の問題を扱っています。チベット事務所モスクワの名誉代表であるテロトゥルコリムチェはさまざまな仏教センターを訪問し、その発展状況を把握するとともに、彼らの要求や課題を解決するための情報を収集しました。リンポチェはまたモスクワ仏教協会や1990年代後半に最初の仏塔が建てられた旧ローリット美術館の複合施設を訪れました。チベット事務所ロンドンと在英チベット人コミュニティはグラスゴー COP26 の期間中、英国のチベット人学生や若者を対象にチベットの環境と気候変動についての紹介 Introduction to Tibetan Environment and Climate Change と題した講演会を催し、4人のチベット人気候研究者かつ提唱者の話を聞く機会を提供しました。講演者はチベット政策研究所 CTA の特別研究員であるデジン・パルム氏、チベットウォッチの上級研究員であるテンジン・チュキ氏、インターナショナルチベットネットワークの研究活動アシスタントであるロブサン・ヤンツ氏、そしてスチューデント・フォー・フリー・チベット SFT のキャンペーンディレクターである
ペマドルマ氏でした。11日、15日月曜日に議会事務局が発表した公式発表によりますと、第17期チベット亡命議会は第2会期を2022年3月14日から18日までの5日間で、第3会議を2022年3月21日から31日までの10日間として開催する予定です。チベットの精神的指導者であるダライ・ラマ法王は11月18日金曜日、第16期内閣の首席大臣と3名の大臣にバーチャル謁見をしました。およそ1時間の会談の中では、ダライ・ラマ法王はチベットの言語と文化を維持することの重要性や、思いやりや温かい心といった美徳に基づいた利他的な社会を構築する必要性について語りました。法王は、私は古代インドの知恵を借りて世界の平和を促進するために協力してますが、皆さんもそれに従うことが大事ですと4名の大臣らに呼びかけました。彼らはダライ・ラマ法王にそれぞれの役職について説明し、今後の取り組みについても話し合いました。出席大臣はダライ・ラマ法王のリーダーシップに対する深い信頼と感謝の気持ちを表しながら、自分と内閣の3名のメンバーは法王のビジョンと上限に基づいて行動すると固く決意していることを再確認しました。今日の法王とのバーチャル会議は、出席大臣にとって今年5月に中央チベット政権の行政施行を引き継いでから3回目で、11月10日水曜日に就任した3名の大臣らにとっては初めてのことでした。皆さん、今週のニュースはこれで以上です。ご視聴いただきましてどうもありがとうございました。次回また会いましょう。良い週末お過ごしください。